皆さんこんにちは。本日の徹底解説へようこそ。よろしくお願いします。リスナーの皆さんのデスクとかスマートフォンのニュースフィードって今日も読み切れないほどの記事で溢れ返っているんじゃないでしょうか。本当に山積みですよね。情報が多すぎて追い切れないという声はよく聞きます。そうなんですよ。だからこそ私たちのミッションはその難解な情報の波の中から最も重要でなるほどと思える洞察だけをすくい上げることなんです。はい。情報過多で疲れ果てることなく、あなたが最高に情報通な人物になるためのショートカットを提供する。それがこの時間の目的ですね。そうですね。今日一緒に読み解いていく内容は、単にこんなニュースがありましたよという表面的なものではありません。うんうん。私たちが日々どのように働き、どうやってこの世界とつながっているのか、その裏側で静かに変わろうとしているルールそのものを浮き彫りにしていきます。で、今回の分析のために用意した情報源なんですが、2026年3月10日付のテッククランチとザ・バージの最新レポートになります。はい、この2つのソースですね。これらを重ね合わせてみると、かなり強烈な世界地図が見えてくるんですよね。かなり興味深いコントラストが描かれていますよ。例えば、AI 開発に注ぎ込まれる天文学的な巨額投資がある一方で、その AI によってキャリアを奪われる個人の現実がある。さらに、地政学的な緊張がスマートフォンの生産地を動かしていたり、あとは政府機関の閉鎖が私たちの生活インフラを直撃しつつ、イランでの紛争とテクノロジーが奇妙な形で交差している。一見するとバラバラのトピックに見えるかもしれません。はい。でも実は全て根底でつながっているんです。システムと人間の境界線がどこにあるのか、今日はそこを軸に深掘りしていきましょあなたが今日ポケットに入れているスマートフォンや明日直面する仕事の裏側で世界がどう複雑に絡み合っているのか。よし、早速これを紐解いていきましょうか。はい、どこから始めますか？まずは個人的に一番気になったこのニュースから見ていきたいんですが、AI 業界に流れ込んでいるちょっと桁外れな資金の話です。あの大型調達の件ですね。テッククランチの報道によると、チューリング賞の受賞者であり、メタを去ったヤン・ル君が共同設立した新しいベンチャー企業、AMI ラブズについてのニュースです。はい。なんと、10億3000万ドルもの資金を調達したそうなんです。しかも、プレマネーでの企業評価額が35億ドルだというから驚きですよね。少し専門用語が入りましたので、これをさらに大きな視点と結びつけてリスナーの皆さんのために補足しておきましょうか。お願いします。プレマネーでの評価額が35億ドルというのは、要するに投資家からこの10億ドルという莫大な新しい小切手を受け取る前の段階で、すでにその会社には35億ドルの価値があるとみなされているということです。お金を入れる前からそれだけの価値があると。トップレベルの AI 開発にどれほど天文学的な資金が集まっているか、彼らが目指しているものへの期待値が異常に高いわけです。その目指しているものというのは、世界モデル、ワールドモデルの構築なんですよね。そうです。これって今私たちが使っているような文章を書いてくれる AI とは何が違うんでしょうか？非常に良い質問です。現代の一般的な AI を例えるなら、膨大な本を読んで次に来る確率が高い言葉を推測しているだけの非常に賢いオウムのようなものです。なるほど。オウムですか。言葉の意味自体を物理的に理解しているわけではないんです。一方で世界モデルというのは、はい。例えるならコップをテーブルから落としたら割れるという重力や物理法則、因果関係を内面化して理解している幼児のようなシステムなんです。つまり、現実世界の仕組みそのものを AI に学習させようとしていると。その通りです。そしてこれを実現するには、想像を接する計算資源とデータが必要になります。だからこそ、一国のインフラ投資レベルの10億ドルという途方もない資本が吸い上げられているんですね。オウムから現実世界を理解する幼児へ進化させるために、何十億ドルものが動いているんです。ものすごいスケールの話ですよね。ただ、何十億ドルというお金が未来のテクノロジーに飛び交う一方で、ザバージの別の記事を読むとかなり胸が痛む現実もあって。カチヤのルポルタージュですね。はい。もっと地に足のついた個人の現実の話なんですが、彼女はもともとフリーランスのジャーナリストとして生計を立てるのに苦労していて、はい。状況を打開するために大学院にまで進学したんですよね。そしてより安定したキャリアを求めてコンテンツマーケティングの分野に転身した。努力して新しい道を切り開こうとしたわけです。でも、ようやく見つけたその安定した仕事は、皮肉なことに AI によって自動化されて、あっさりと奪われてしまったんです。新しい技術がマクロな経済を成長させる一方で、ミクロな個人の人生をどれほど冷酷に翻弄するか、これは象徴的な実例だと言えます。さらに悲劇的なのはここからで、
仕事を失って絶望した彼女は、なんとか次の仕事を見つけようと焦るあまり、リンクドイン上にあったよくある詐欺的な求人をついクリックしてしまったんです。これは本当に現代の脆弱性をついた出来事ですね。何十億ドルもの資金が世界を理解する AI を作るために投資されている。その同じ世界で、その技術に居場所を奪われた人間が、今度はスパムや詐欺のターゲットにされている。このコントラストがあまりにも残酷じゃないですか。本当にその通りです。私たちは巨額の資金調達のニュースを見ると、まるでそれが遠い未来のどこか別の世界で起きている輝かしい出来事のように感じてしまいがちです。ええ、自分とは関係ないニュースみたいに。しかし、革新のスピードが速すぎるがゆえに、カティアのように社会的な脆弱性を突かれる人々が今この瞬間に生まれています。リスナーの皆さんも少しご自身の状況に置き換えて想像してみてください。あなたの業界はどうですかということですね。はい。数十億ドルの投資が向かっている先は、あなたの日常の仕事をどう変えようとしているでしょうか。この技術進化は単に便利なツールが一つ増えるという話ではなく、社会構造そのものの書き換えを意味しているんです。社会構造の書き換え。まさにそうですね。そしてデジタルな仕事の話だけじゃなく、物理的なものの作られ方も大きく変わってきていて、ここからが本当に面白いところなんですが。はい。アップルの生産拠点のシフトについてですね。ええ、テックランチによれば、アップルは昨年インドでなんと5500万台の iPhone を生産したそうです。5500万台ですか？はい。これって現在世界で生産されている iPhone の4台に1台がインド製であることを意味しているんです。なるほど。中国での不確実性の高まりを受けて、このシフトが急速に進んでいることがよくわかりますね。ええ。これもまた、グローバルサプライチェーンの再構築と、企業が地政学的なリスクをどう分散しているかを示す完璧な例です。ということはコストだけじゃないってことですか？その通りです。企業はもはや人件費の安さや技術力といったコスト効率だけで工場を置く場所を選べなくなっています。政治的な対立や規制の不確実性といったリスクをどう分散するかが経営の最重要課題になっているのです。なるほど。そうやってリスク分散のためにサプライチェーンが複雑化している影響なのか、私たちが楽しみにしている新製品の開発スケジュールにも遅れが出ているみたいですね。ああ、噂のデバイスですね。はい、リスナーの皆さんも気になっているかもしれない、アップルの画面付きホームポットの噂です。もともと2025年に出るはずで、その後今年の春だと言われていましたが、はい。ブルームバーグのマーク・グルマンの報道やリーカーのコスタニの投稿によると、結局 iOS27 のリリースに合わせて今年の秋まで延期されたとのことです。もう待ちくたびれた感もありますが、ハードウェアとソフトウェアを完璧に統合して世に送り出すことの難しさが現れていますよね。ただ、私たちがポケットに入れているその iPhone に関して言うと、新製品の遅れよりももっと深刻で背筋が凍るようなニュースがあります。Google が発見した iPhone のハッキングツールの件ですね。これはちょっとスパイ映画みたいな話で驚きました。ここで非常に興味深いのは、Google が発見した一連のハッキングツールが、ロシアのスパイ組織と中国のサイバー犯罪グループの両方によって使用されていたという事実です。両方によってですか？ええ。そして事態をさらに複雑で皮肉なものにしているのが、米国政府の国防契約業者の関係者が、そのハッキングツールの一部は実は自分たちのものだと語ったことなんです。ちょっと待ってください。それってつまり、米国の国防のために作られたはずの強力なハッキングツールがどこかで流出したってことですか？そうなりますね。そしてそれがロシアのスパイや中国の犯罪者の手に渡っていて、私たちの使っている iPhone を狙うために使われていると。その通りです。これは国家の安全保障とサイバー犯罪の境界線がいかに曖昧になっているかを示しています。曖昧どころかもうぐちゃぐちゃじゃないですか。テクノロジーにおける防衛と流出のいたちごっこがいかに制御不能に陥っているかということです。リスナーの皆さん、今まさにあなたが手にしている、あるいはデスクに置いているそのデバイスは単なる通信機器ではないんです。はい。国家間のスパイ活動や防衛応用業者のツール流出という巨大なサイバー戦争の最前線に直結しているということなんです。私たちの日常が気づかないうちに最前線になっているんですね。そして制御不能に陥っているといえば、情報プラットフォームの現状の見過ごせません。メタの話ですね。ザ・バージによると、メタのコンテンツモデレーションを指導する反独立機関、オーバーサイトボードが非常に厳しい指摘を行ったんです。
どのような指摘でしょうか？イランでの戦争のような武力紛争時に急速に広がる誤情報に対して、メタの現在のディープフェイク特定手法は全く堅牢でも包括的でもないと断言して、抜本的な見直しを求めているんです。まさにプラットフォームの管理能力が技術の進化スピードに完全に置いていかれている状態ですね。追いついていないんですね。紛争時において情報は物理的な武器と同じくらい強力な兵器として機能します。先ほどのアメリラブスの話のように何十億ドルもかけて AI が進化していく一方で、それが生み出す精巧なディープフェイクを識別し、プラットフォーム上の人間の認識を守るための防御壁が全く追いついていない。これは極めて深刻な脆弱性です。イランでの紛争に関連して情報の扱い方についてもっとシュールというか頭がクラクラするようなニュースもありましたよね。予測市場のカル氏の件ですね。そうです。カル氏のユーザーたちが集団訴訟を起こしたというニュースです。予測市場について少しリスナーの皆さんに補足しましょうか。お願いします。これは現実世界の出来事の結末に対してまるで株式市場のようにお金をかけて取引するシステムのことです。はい。で、何が起きているかというと、先月イランへの攻撃で最高指導者のハメネイ師が死亡しましたよね。しかしカゴ氏はハメネイ師がいつ退任または解任されるかという賭けの枠組みに対して約束通りに支払いを行わなかったんです。それに対してユーザーが猛反発して訴訟を起こしていると。出来事の重大さにかかわらずシステム上の取引として扱われているわけですね。もちろんこれについて私たちが政治的な立場を取ったり良い悪いを判断するつもりは全くないんですが、ただ現実の戦争や人命という極めて重い現実がアプリ上でギャンブルや金融商品として扱われていることに驚きを隠せなくて、全てがデータと確率の取引に還元されてしまうというテクノロジーを通じた世界の奇妙な接続のされ方ですね。そしてその結果をめぐってアルゴリズムや契約書の文言の解釈で裁判が起きているという。システムが過酷なストレステストを受けて悲鳴を上げているのはこうしたデジタル空間だけではありません。物理的な世界でも起きていますよ。と言いますと、先週末米国の空港で発生した大混乱です。一部政府機関の影響による影響ですね。はい。国土安全保障省の予算削減を目的とした部分的な政府閉鎖の煽りを受けて TSA 運輸保安庁と沿岸警備隊の職員がなんと数週間にわたって給与が未払いの状態に陥っているんです。現場の職員がですね。彼らは日々の生活のためにフードバンクに並んで支援を求めている状況で、当然人員不足に陥り空港のセキュリティチェックには何時間もの長蛇の列ができました。そうでしたね。一方で興味深いことに IC 移民関税執行局はこの影響を受けておらず、通常通り稼働していると報道されています。これも事実としてお伝えするだけですが、つまりこれは全体としてどういう意味を持つのでしょうか。一見ただのシステム障害や政治ニュースに見えますけど、裏を返せば政治のメカニズム、つまり政府閉鎖というシステム上の決定が一般市民の移動手段という物理的インフラに実際的なダメージを与えているということです。長蛇の列ですね。そしてそこで働く労働者の日々の生活にも破壊的な影響を与えているのを目撃しているのです。空港という現代のグローバル社会の血流ともいえる場所を支えている人たちが給与をもらえずにフードバンクに並んでいる。私たちが普段当然のように機能すると思っているインフラが実はいかに脆い基盤の上に立っているかを突きつけられます。本当にそうですね。巨大なシステムが機能不全に陥った時、最も早く最も強く影響を受けるのは常に個人の生活インフラなんです。マクロな決定がミクロな生活を直撃するという意味では、先ほどの AI による失業の片谷さんの話とも似た構図を感じます。まさにその通りです。さて、ここまで既存のシステムが悲鳴を上げている話が続きましたが、視点を変えると信じられないスピードで成長を遂げている新しい場所もあるんですよね。テッククランチの報道にあるウズベキスタンのウズムという企業ですね。はい。このウズムがウズベキスタン国内で e コマースとフィンテックのシステムを拡大しているんですが、なんとわずか7ヶ月で評価額を 50% 以上も上昇しました。50% 以上ですか？それで23億ドルに到達したんです。現在2000万人のユーザーにリーチし、11億ドルもの決済を処理しているそうです。これは世界のパワーバランスを考える上で非常に象徴的な動きですね。と言いますと、つまりシリコンバレーや米中といった伝統的なテクノロジーの中心地以外の場所で独自の巨大なデジタル経済圏が猛スピードで構築されているという証拠なんです。なるほど。
シリコンバレーだけが主役じゃないと。ええ。2000万人のユーザーの経済活動がたった一つのプラットフォームに統合されていく。これは世界が私たちが気づかないうちに多極化し、新しい中心地が次々に生まれていることを示しています。そうした地球規模の巨大なマクロ経済の変化がある一方で、テクノロジーは私たちの体内という最もミクロな領域にも深く入り込んできています。ウェアラブルメーカーのフープが発表した新しいアプローチですね。はい。彼らはフープラブスの血液検査サービスを通じて、女性の健康に特化した新しいパネルを導入しました。さらにアプリにも月経周期中のホルモン変化に関する情報を提供する新機能を追加しましたね。ええ。これまでテクノロジーといえば、私たちの歩数や睡眠時間といった行動をトラッキングしてきましたが、今や血液がホルモンという人間の最も内側にある生物学的なデータをまでをリアルタイムで解析しようとしているわけです。ウズベキスタンで新しい国家規模の経済が台頭し、サプライチェーンが再構築されているのと同じ瞬間にですよ。はい。私たちが手首に巻いているデバイスは体内の極小のホルモン変化を監視している。マクロな地政学からミクロな細胞レベルまで、テクノロジーがいかに私たちの存在のあらゆる層を取り囲んでいるかがよくわかります。本当にそうですね。さて、皆さんのデスクに積まれていた今日の情報源を様々な角度から紐解いていきました。これらをつなぎ合わせてみると、あることが実感できると思います。世界は決して情報型でバラバラになっているわけではないということですね。そうです。すべてが密接に連動しているということです。ヤン・ルクンナが数十億ドルを投じて世界モデルの AI を進化させることで、カチヤのような個人の仕事が奪われる。地政学的なリスクの高まりが、アップルの iPhone の製造場所をインドへと移し、イランの紛争やハメネイ師の死が、予測市場の裁判やメタのディープフェイク対策の失敗として私たちのフィードに流れてくる。一つの出来事が別の場所で波紋を呼んでいますね。そして政府閉鎖という政治的決定が空港の長者の列とフードバンクという物理的な現実を引き起こす。リスナーの皆さん、あなたが今日ポケットに入れているそのスマートフォンの小さな画面の中には、遠いニュースではなく、あなた自身の生活に直結するこれら全ての現実世界が詰まっているんです。これらを踏まえて、最後にリスナーの皆さんのある重要な疑問を投げかけたいと思います。はい、何でしょうか。今日私たちは、米国の国防法系用業者が開発した強力なサイバーツールが海外のスパイに流用されている現状や、巨大プラットフォームでさえ戦時のディープフェイクを制御しきれない現実を目の当たりにしました。制御不能な現実ですね。では、もし AMI ラブスが目指すようなトップクラスの AI、つまり現実の物理法則や因果関係を完全に理解する世界モデルが実用化されたとき、一体何が起こるのでしょうか。何が起こるのか。その時、私たちの生活を豊かにするはずの民間テクノロジーと軍事や諜報レベルの兵器との境界線は完全に消滅してしまうのではないでしょうか。境界線が消滅する。あなたが日々情報を集め、友人と連絡を取り合うために使っているそのスマートフォンは、世界中のシステムとつながる究極のターゲットであり、同時に強大な兵器にもなり得る。そう考えることは、決して飛躍しすぎた想像ではないはずです。それは少し立ち止まって考えずにはいられないといいですね。テクノロジーの進化は私たちに素晴らしい未来を約束する一方で、私たちが想像もしないような形で社会のあらゆる境界線を溶かしてしまっているのかもしれないです。情報の表面をなぞるだけでなく、その裏側で何がどうつながっているのか、構造を理解しようとする視点を持つこと、それこそが今の時代を生き抜くための武器になるはずです。皆さんはこの現実をどう受け止めますか？今日の徹底解説で浮かび上がったこの問いを、ぜひご自身の日常の中で探求し、考えを巡らせてみてください。ご自身で考えてみることが大切ですね。今日も最後までお付き合いいただき、ありがとうございました。世界を動かす見えない糸を読み解くこの時間、少しでも皆さんのインスピレーションになれば嬉しいです。それではまた次回の徹底解説でお会いしましょう。